見て見て、ポコヨとパトとエリーが積み木の塔を作ってるわ。みんなで順番に積み木を乗せてるのね。みんなこんにちは。こんにちは。おー、倒れそう。邪魔してごめん。よくできましたポコヨ。さあ、今度はパトの番よ。ポコヨが終わってパトも終わったわね。次は誰が乗せればいいのかしら。みんな、次は誰の番かポコヨに教えてあげて。エリーの番だよ。ずいぶん大きなくしゃみだったわね。そうそう、壊れてももう一度作ればいいの。すごいわパト。さあ、今度はエリーの番よ。エリー、まさかまたくしゃみが出そう？あらあら。そうね、また作りましょう。その調子。ちょっとパト。パトはどこかしら。ポコヨ、わかる？パト。見つけたのね。えらいわ。また作ったの。さあ、パトの番よ。パト。まあ、かわいそうなパト。大丈夫？
ねえパト、そんなに怒らないであげて。でもパト、エリーだってわざとくしゃみをしたわけじゃないんだから。人間だって象だってどうしてもくしゃみが出ちゃうってことあるわ。仕方ないわよ。ポコヨはエリーを助けてあげたいのね。偉いわ。エリーは気分が良くないみたいだからもう遊びたくないんじゃないかしら。ねえみんな、具合が悪い時はどうすればいいと思う？誰かポコヨにどうすればエリーが元気になるか教えてあげて。ベッドで寝る。その通り。エリーはベッドで寝なくちゃね。風邪をひいた時には休むのが一番。そうそう、少し眠ったらエリーもきっと良くなるわ。よかった。さあ、これでくしゃみを気にしないで積み木の塔が作れるわね。あらま、パトも風邪をひいちゃったみたい。お大事に。